とかペッてやると出んな。多分えぐいの出るからみんな避けて失敗したらうるさい。あ、くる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 よあ、くるくるあれ出たやり止まらんじゃん。でも今全然出てる。うちもやってみたい。でもなんかうまくいくんだってこやってれみたい。でもそれさ、多分リナか誰かから教えられて、私それずっとやってるよ。もう10年以上。できる？止めれる？できる。もちろん止める全然止まるよ。タイミング悪いともうダメだってめっちゃスタンバっとる。ほらすごい。出るだってってやらないかってなった時いくよいいタイミングじゃないとダメなんだよ、これ。しかも早すぎてもダメなんだよ。くるくるくる止まるんだってこれさ、自分でやってみた方がいいと思う。咳は出ちゃうんだけどねあ、じゃあダメツボがダメ鼻の下にチョコをプッあ、じゃあ出そうになったらさ、入っていって私がやるわはいって言えるかな。はでもくしゃみしそう。じゃあ遅いし早いしゅっちゃん用のこれ作ったって。私もう口から出るよ、いろんなもの。ほらマジで気持ち悪くないの？ねえ、汚いもんねえ、いらん。しゅっちゃんやってみて。そうだな口のものを全部出さないとさ。もう吸い始めたらもう私だってこれれでんくなっちゃったでんくなっちゃでもなんかさ、たまにさ、我慢しすぎて変なくしゃみ、余計変なくしゃみ出る時ない。なんか本当に爆発みたいな。これさ、太くない？あんまり作りになるんじゃないかな。全然だよ。じゃあ来たる来たる面白いね、これ。一人しか笑ってない。どうしたここに来てくれるじゃん。なんかちょっとチェンジ